はい、爆笑のますみスタジオチャンネル始まりましたということで、今日はですね、はしごしてやってきましたのが新麻婆豆腐横浜市役所店さんにやってまいりましたということで、もうその名の通り麻婆豆腐のお店なんですよ。めちゃくちゃお店可愛くない？すっごい可愛いし、ちょっとメニューもチラ見したんですけど、もう好きそうな話しかなかったので、今日は中華飲みじゃ、夜は行こう。はい、ということで頼んだ品が全部揃えました。で、チンタオビールがあったので今日はこれで乾杯したいと思います。もういいね、注がないでね、ビンゴといっちゃいます。はい、お疲れ。中華乾杯。あー、うまい。チンタオマジ好き。さあ、じゃあいただきたいと思います。いただきます。まずはこちらね、もう名物の麻婆豆腐でございますが、今回ちょっと特別にいっぱい食べたいということで2人前をよそってもらいました。いただきまーす。うめえ。マジ？あ、でも辛みもちょうどいい感じだわ。ちょっと気持ち山椒がいるかなぐらいで、どちらかというと唐辛子の辛さ。うん、あ、うまい。やわい豆腐じゃなくてしっかり絹、うまっ。こりゃうまい、こりゃ名物。続いてこちらがエビチリなんですけど、珍しいケチャップを使ってない、この牛、違うね、豚ひき肉で、あん、とろみがついてるエビチリ。これ、うまっ。エビチリっていう感覚では全く違うね、やっぱ。山椒が入ってんのかな。だからしびれるんだけど、でもこのやっぱとろみのおかげで全然辛さはそこまで感じず、え、これすげえ美味しい。店長はこれも名物って言ってた。で、続いてこちらも店長がおすすめしてくれたホイコーローです。ホイコーローだよ、これ。ホイコーローなんだよ。何かが違いますね。うわ、うまっ。これはがっつりじゃねえ。いいね。なんと本場四川では、ホイコーローはキャベツじゃないんだって。ネギの葉の部分を使って炒めるんだって。なんかやっぱ食感がいいね、シャキシャキしててね。うまい、うまいです。さあ、続きましておこげです。はい、
ジュージュー言うんだ。あ、トロトロになってるお焦げが、すごい。いくぞ。あっ、溶ける。うまっ。うーん。ほら、お焦げが、あー、トロトロになってる。うん、絶対にやばい。カリコロ天才か。超ハイクオリティ中華。五目のあんもすっごいお出汁効いてて天才的にうまい。海鮮もでっかい。うい、スーチンタオメ。カリカリのところもやっぱうまい。このほんのり元から酸味がついてるのも四川なのかな。この味付けすごい好き。おいしい。基本お出汁です。すごいトロトロでうまいんだけど。すごい発汗してますね。これはね、牛肉焼きそばです。麺がやっぱ日本の焼きそばとはちょっと違うね。若干平たいのかな。あ、おいしい。中華麺だね。馴染みのある味ですね。
はい、ラスト。今日の締めはちゃんとデザートまで頼んじゃいますからね。このね、チン麻婆豆腐さんのこの味付けの好きさ加減がなんかデザートも食べたいなと思うような、そんな、はい、いいコース料理を食べてる気分です。まず杏仁豆腐です。おいしい。あー、さっぱりで寒天系のすっきりとした舌触り、すっきりタイプの杏仁です。うまい。このしっかりとした食感が好きな人にはたまらないです。これがごま団子、お湯みたいのに入ってるタイプのごま団子。おいしい。この甘さ控えめのところもいいね。いたしました。チン麻婆豆腐さん、めっちゃうまかった。本格的な四川料理を手軽に食べられるという感じで、すごい美味しいハイクオリティ四川料理でございました。辛いのが自信あるって方はぜひ私が食べてた麻婆豆腐のさらに1個上の辛さをチャレンジしてみてください。どれだけ痺れるのか、ちょっとよかったらコメントに書いてください。お願いします。でここのね、チン麻婆豆腐さん、麻婆豆腐発祥の店ということで、四川に3店舗あるんだって。でも日本の方が店舗が多いということなので、よかったらね、ぜひとも皆さんもお近くのお店を、店舗をチェックして行ってみてください。はい、はい、ごちそうさまです。この動画が良かったら高評価、私のこと気になったらチャンネル登録よろしくお願いします。またねー。